はようございます。今日は六甲の森の音ミュージアムに来ております。今から行ってきます。
今日の動画はこれでおしまいです。最後まで見てくれてありがとうございます。高評価とチャンネル登録をしてくれたら嬉しいです。また次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。